はい、やってまいりました。アップライジング宇都宮店です。今日はなんですね、リング栃木ブレックス絶好調の小林大選手、小場大選手が来てますよ。ありがとうございます。今日はどうしたんですかこれ。小林選手、これなんか色が違いますよ。あれ、色変わってますね。マットブラック。これちょっと見てくださいよ。こんなホイールないですよ今。日本で唯一のマットブラックの純正ホイールになっちゃいましたね。これをあちらの車に今つけるんですね。はい、楽しみですよ。何でもご相談くださいね。これを履いて今年は優勝間違いなし。リンク栃木ブレックスはやるぞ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 。